遊びではなくてスポーツとしてのボウリングを真剣にやりたいって言った時に、おじいちゃんだけはやってみたらって言ってくれて、おじいちゃんのおかげですね。したことないです。小学校の時になんか年に1回集まりみたいなんでやるぐらい。もらうために若者がたくさん集まるところでボウリングイベントができたら、もっとこう注目度が集まるんじゃないかな。都会の真ん中でボウリングイベントができるっていうのはボウリング人生で一番嬉しいんじゃないかぐらい幸せやなって。こうやってできたら最高です。